番組からのご案内です。このみやきチャンネルかっこかりを YouTube でご覧いただいている皆様、ここら辺にありますみやちゃんマークをクリックしていただきますとチャンネル登録ができます。チャンネル登録していただきますと、この番組の新着案内、また突然始まる生配信と呼んでおります、ライブ版のご案内が届きます。お題はもちろん無料です。チャンネル登録よろしくお願いします。それではみやきチャンネルかっこかり始まるよ。初めましての方もご常連の皆様、 IT ジャーナリストの宮脇敦史です。よろしくお願いします。日本のニュースやワイドショーもバイデン候補当選確実ともう堂々と報じ始めた令和2年11月9日の朝、ツイッターのタイムラインを見てみると、そこのトレンドに肩入れ報道というものを見つけました。何かなとトコトコトコとネットを見に行ってみると、朝日新聞が国際的なニュースをまとめて配信しているグローブプラスというところのサイトの記事が話題になっておりました。記事の見出しはこうあります。アメリカテレビのあからさまな肩入れ報道、ニューヨークで CNN と FOX を見続けて感じた深刻な危機だそうです。記事の語るところは、この見出しにあるようにアメリカのテレビメディアはそれぞれに思いっきり偏っていて、それが分断を煽っているのではないかと、これは危ないことなんじゃないかなというものなんですが、ネット上でのこの記事の反応の多くがおまゆう、おまゆうでした。おまゆうとはお前が言うかとか、お前が言うなとかいうね、まあその自分のことを棚に上げて人のことを批判することを批判する、それを一言で批判するネットスラングです。そんな中でアメリカのメディア事情と記事を冷静に批評していたのが、このツイッターネームブベディさんとお読みするのかな、こちらのツイートです。アメリカはレーガン時代にテレビ報道の中立性を放棄したので、こういう中立などどこにもない報道は普通に30年以上行われている。また比較するなら FOX と MSNBC にすべきだろう。今頃朝日は何を言っているのか。アメリカ知識への無知蒙昧をさらけ出すだけの記事とのこと。はい、アメリカではすでに不偏不党を語った日本の放送法にあたるものを廃止しているので、どちらにグググって偏っても OK ということになっております。つまり視聴者の選択に委ねられているということです。それでは一方の日本はといえば、放送法は事実上守られておりません。それはアメリカ大統領選挙においても遺憾なく発揮されており、ニュースやワイドショーで不偏不党中立公正な報道はなく、ものの見事なまでにバイデン推し、民主党のアメリカ民主党のバイデン推しでした。その偏りというものは出演者側も感じていたようで、 TBS の朝のワイドショーグッドラックでは司会を務める落語家の立川志らくさんは、フジテレビのワイドナショーに出演した時こんなことをおっしゃっておりました。令和2年11月8日の放送でアメリカ大統領選挙についてコメントを求められた時のことを、こちらのデイリーさんより紹介します。トランプ大統領を擁護する気持ちはないんだけどと前置きした上で、日本のメディアのバイデン擁護があまりにも激しくて気持ち悪いと指摘した。選挙の構図はトランプ対バイデンではなく、トランプ対反トランプの形で、バイデンさんじゃなくったってトランプ大統領のこっち側、まあつまり反対側に持ってきたらみんないい人に見えちゃうと説明した。暴言の多いトランプ大統領と比較すると、対抗馬は全て善人に見える図式だとした。はい、その通りです。しかしこれもおまゆう案件です。ご自身が司会を務める TBS の朝のワイドショーグッドラックにて、もはやプロコメンテーターとして八面六臂の大活躍をなされている橋本徹さんがご出演なされている時以外、出演されていない時というのは、やはりこのグッドラックの中でも日本のメディアのフォーマット、日本のメディアのフォーマットに従っているような気がしてならなかったからです。そして国内に目を転じた時に不偏不党を掲げた放送法第4条がありながら、ひたすら前政権に対して反安倍の色で報じていたのが地上波テレビのニュースやワイドショーです。とりわけニュースやワイドショーはあえて全部と言っても過言ではないほどでした。地上波テレビという拡散力の高い媒体を使って、ただひたすらに反安倍と安倍晋三前首相を悪魔化して批判の上に批判を重ねていたのがニュースやワイドショーでした。だからおまゆうなんです。ここでアメリカ大統領選挙における日本のニュースやワイドショーのフォーマットにフォーカスを当ててみると、日本の国益においてどちらが良いか、どちらの候補者が良いかという議論ではなく、分断を煽りルールを無視するドナルド・トランプ大統領というものでした。一例を挙げると、毎週日曜の朝からネット界隈をざわわっとさせる TBS の
最低モーニング。あ、違った、サンデーモーニング。大勢が消したがの令和2年11月8日の放送でのことです。番組がまとめた VTR では、投票が始まってまだまだ結果がわからない状況の中、ドナルド・トランプ大統領が勝手に勝利宣言のスピーチを始めたと紹介しておりました。だがちょっと待ってほしい。いやいやいや、先に勝利宣言っぽいスピーチをしたのは民主党側の女王バイデン候補の方です。開票作業という民主主義のその結果を確認する、ある意味神聖な作業の途中は、とにかく両候補ともシーッとこう、もう静かに待ち構えているというのが、アメリカのこれまでの大統領選挙の慣習でした。これをまるっと無視して勝手に勝利宣言風みたいなスピーチを始めたのは、民主党側のジョー・バイデン候補の方が先なんです。いわばそれに対抗する形でドナルド・トランプ大統領は勝利宣言に思えるスピーチをしたにすぎません。これではまるで、やられたらやり返す、倍返しだーのその倍返しの方だけ切り取って、ああこの人とんでもないことやっちゃったと報じているようなものです。この切り取りのフォーマットで、その TBS の今年の最大のヒット作であろう、あの大人気ドラマ半沢直樹を再編集した時に、銀行員がサラリーマンが好き勝手に暴れまくるという話になって、物語が成立しなくなってしまいます。白がこう言ってます。アホか。しかしこれが鍵カッコ付きのリベラルの手口なんです。自分たちが先に仕掛けたことでもうやり返した瞬間、ああやり返した、殴り返した、相手が悪いというのがいつもの手口です。ただし総論としてのその場限りの悪口みたいなものが多いので、結構すぐに論理破綻してしまいます。同じ日の放送で、元外務省のアジア大洋州局長の薮中水戸次さんがご出演なされ、赤と青に分かれてグローバリゼーションに乗った青の方がバイデン支持で格差が広がったみたいなお話をされていたところ、そこから先はもごもごもごと言葉を変えて、最終的にはトランプさんが格差を広げたみたいなところに着地しておりました。つまり共和党のイメージカラーである赤とアメリカ民主党のイメージカラーである青を地図上で塗り分けていって、地域ごとに色分けしていった時に、民主党のイメージカラーである青の地域は豊かになったということです。それはガーファーに代表されるビッグテック企業、そしてそこに勤める従業員の皆さんがもう熱烈なる青、つまり民主党支持であること、そしてそれらのビッグテック企業が格差を広げていることは広く知られた話です。こちらはすでに3年前の、西暦でいう2017年のダイヤモンドオンラインの記事なのですが、見出しはこうあります。4人家族が普通のアパートに住むために年収2000万円が必要？深刻化するシリコンバレーの住宅事情。普通のアパートに住むのに年収2000万円が必要だとのことです。その記事の一部を紹介します。教師や大工などテクノロジー企業に勤めているのではないごく普通の職業の人たちが、家賃の上昇でアパートや住宅に住むことができなくなり、遠方へ引っ越していったり、あるいはホームレスになったりする話は、ここではもう珍しいことではなくなったとのこと。実際のところはサンフランシスコにはすごい厳しい住宅を建てる時の規制なんかがあって、それも理由なのですが、日本に置き換えれば、のどかな山村のね、暮らしをしていたところに巨大なビッグテック企業ができて、そこに従業員がわーって集まってきちゃったから、もともと住んでる人たちがピッピと追い出されてしまったというイメージです。日本の企業城下町と言われるところはいくつかありますが、そういうところというのは企業城下町とね、取引をする小さな町工場みたいなとことか、まあ、こうした関連産業がその周辺にいて、そこにはやっぱり小さな市場ができて、共存共栄がある意味できております。しかし、ガーファーに代表されるビッグテック企業というのは、町工場に小さなネジなど発注を多分しないと思います。つまりそこには産業構造におけるピラミッドみたいなものがなく、なんかポコンとでっかい企業だけがあって、あとはそこの従業員だけがいる街ということになります。もちろんビッグテック企業の社員食堂や清掃員とか、あるいは自宅のハウスキーピングなどの仕事というのはあるのですが、いわゆるビッグテック企業への通勤権というところには、そのビッグテック企業の年収2000万以上の人たちが住んじゃうので、結局もうこの街に住めなくなって外に出ていくか、あるいはこの街の中でマイカーに乗って、ホームレスになってマイカーで生活している人たちが増えているんです。
これはもう何年も前から社会問題として報じられてきております。またウォール街を抱えるニューヨークもアメリカ民主党の固い揺るぎない地盤です。もちろんこれらが全てとは言いませんが、アメリカの格差社会を見ていくときに、いわゆる勝ち組を見てみると、その勝ち組のカラー色っていうのは結構はっきりしております。またアメリカのドナルド・トランプ大統領が分断を煽ったという報道を日本国内のニュースやワイドショーで繰り返し見せられてきましたが、しかしその批判というのは私が見る限り、鍵括弧付きのリベラル、鍵括弧付きのリベラルにも向けられなければならないと私は考えるんです。それを意味軸も証明したのがお笑いコンビパックンマックンの一人、パックンです。こちらは令和2年11月9日のスポーツ報知の記事で、見出しはこうあります。パックン、トランプ氏に7000万人も投票したなんてがっかり、自身はバイデン氏に投票、嬉しいけどなんか複雑だって。要するにトランプ大統領に投票したアメリカ国民が7000万人もいることに納得いってないご様子です。鍵括弧のついてない本当のリベラルというものは多様性を大切にします。そしてその多様性というものは自分とは違う価値観のある人がいること、存在することを認めるところが出発点になります。ところがパックンはトランプ大統領に票を入れた人を見つけてがっかりしているんです。それは多様性の正反対、今時に言うなら真逆の発想で、これが鍵括弧付きのリベラルなんです。パックンはこうも述べていたとスポーツ報知は紹介しておりました。トランプさんは1日に何個も嘘をついて、個人も罵倒して家族を重要ポストにつける、やっと多くの人がノーマルに戻ってほしいと思ったということかと分析。地球温暖化対策でパリ協定に復帰し、中国に対しては同盟国と歩調を合わせながら形成に努めると思うとバイデン氏に期待するとのことです。はい、嘘と罵倒と、なんだか私の目には自己紹介に見えてなりません。なぜなら7000万人という多くのアメリカ国民がパックンが言うところのノーマルじゃない方を支持しているからです。それはすなわちこちらの国に対してもトランプ大統領と正反対の真逆のことを中国期待しているということで、冗談はともかく、朝日新聞系の媒体でさえもアメリカ大統領選挙における偏向報道に首をかしげるようになりました。そして一部ながら地上波テレビのニュースやワイドショーにも偏向報道を批判する声が紹介されるようになりました。これはアメリカ大統領選が日本に与えてくれたチャンスなのではないかと期待してしまう今日この頃でございます。新型コロコロ、この番組的に言うニュータイプとアメリカ大統領選挙、さらにはここに日本学術会議のニュースやワイドショーの偏った放送を見ていて、ニュースやワイドショーを信じる人たちが確実に消えたとなりつつあるようで、確実に潮目は変わりつつあります。全ては情報共有です。みんなで頑張っていきまっしょ。最後までご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録もよろしくお願いします。今回の番組をお楽しみいただけたのならば、いいねボタンをクリックしていただけると嬉しいです。言いたいことを言いまくっているメルマガ版の方にも遊びに来てください。こちらメールの有料になっておりますが、私の自由な言論、応援活動を助けていただいております。いつも応援ありがとうございます。メルマガ限定ライブ配信では結構ね、踏み込んじゃって広告制限がかかるようなこともあったりとか、火曜に広告制限がバッチリで、もうフィードバックの方よろしくお願いします。それではまたの機会もお付き合いいただければ幸いです。最後にワンコのコーナーでお別れです。バイバイ。安倍晋三完全勝利席というものが出ながらに、モルゲッソよって答えたんで、モルゲッソよかって紹介しちゃった。赤が勝ち、ペニュー君すごい、犬君すごい、日本別にすごくない。
だってあなたに会えたから。と番組を最後までご覧いただいた皆さん、突然ですがじゃんけんタイム。にやちゃんじゃんけんじゃんけんチョキ。私がチョキなのでグーを出したあなた、グーライト。マジンカーからのぜおめでとうございます。私と同じチョキを出したあなた、違いますね、あなたと私で 1,2,3 のトリプルピース。決して手の甲を見せてはいけません。そしてパーを出したあなた、まあまあ役払いのねお手を拝借よ。それでは本当のバイバイ。